今日はステップカラーストレートの、新色を使ったですね、より綺麗な発色ができるステップカラートリートメントの方をやっていきたいと思います。で、今ちょっと毛先の方が癖が、毛先じゃないか、中間のあたりちょっと回します。ちょっと中間に癖があって、この癖を毎日アイロンかけてですもんね。はい。で、毎日アイロンでセットしてるっていうことなので、まあ多少それをね、朝の時間を軽減できればいいかなっていうことで、ステップカラーストレートの方でより手入れしやすくしていきたいと思います。なので、まあワンプロセスでカラーとストレートとトリートメント同時にやっていくような感じでやっていきます。ほぼ原液でいきます。ちょっと癖に合わせて、ちょっとビップですね、かなり。はい、この状態にこれをシェイクして、シャンプーは後でするので、櫛で溶かす感じのシャンプーにしといてください。 1% 入れます。はい、これムササビトリートメントじゃなくてムササビジェルですね。で、これで薬剤です。インナーカラーのところに色を入れたいんで、下カラーになりますね。まずインナーカラーのところ、はい、前回撮ってるのは顔前になんかちょっと奥撮ってるみたいなので、そこを入れていきます。この辺で撮ってるような感じですね。これはね、もうちょっとこういう方がかっこいいですけどね、本当は。こう、この辺少なくて、ここを多めに入れてみたいな感じのラインの方が、まあ、これのね、メンズの2ブロックラインのラインに入っちゃってるんで、もうちょいこう入れた方がかっこいいかなと思います。で、パネルを2個に分けて、あまり前の方にやっちゃうと顔についちゃうんで、まあ、前下がり気味の感じがいいかなと思います。長いです、うん。小さい時かな。これ個人情報 NG でしょ。個人情報じゃちょっとカットする。お店の場所暴れてるからちょっとあれ。お店の場所暴れてるからちょっとあれ。まずこの赤っぽい、ごめんなさい、赤をね、塗っていきます。これさ、ここはなんか縛ったら分かるけど大丈夫みたいね。大丈夫です。はい、まあ前回もやってるということなんで、前回よりもしかしたら、まあ、前回何でやったか分かんないけど、前回よりちょっともしかしたら色が入るかもしれない。うん、随分なんか可愛らしいスマホの、何、それなんていうんですか、その人。これ有名な人？これ、カホさんっていうイラストレーターの人が描いてる。あ、そうなんですよ。その人、知り合いなんですか？え、あ、有名な人？いや、うん、ちょっと有名。あ、ごめんなさい、すみません。そうですね、確かにちょっとクオリティがめっちゃ高いですね。自分でもイラスト描いてるって言ってましたもんね、さっきね。ん？描いてなかったっけ？描いてない。描いてない。あ、それちょっと適当。それ自分で描かないの、そのイラストは。絵下手です。絵下手なんですか？うん、ああ。絵ダメ。全然ダメ。あ、確かにダメそうですもんね。いや、冗談だけど。得意ですか？僕はもう本当下手です。相当絵心全くないです、うん。絵は本当やばい。絵と字はもうやばい。やばい。字本当超汚い。カルテの字とか自分の字汚すぎて読めない。何で書いてんだろうと思って。たまにスタッフに聞くときあります。これ何で書いてんのって。俺書いてんの。そんな時はありますけどね、字汚すぎて。で、これどんな風になったかっていうと、こんな感じの色になってます。はい、まあ、ちょっとこれエキサンダーガムがね、ムササビジェルですよ、ムササビトリートメントじゃなくてムササビジェルのエキサンダーガムがちょっとこう
少し感じです。簡単に言うと、はい、まあ、リンゴさんって実はあの皆さん 分子構造の式見てもらうと分かるんですけど、リンゴさん、艶が出るということで、まあ、酸度もそこまで強くないんで、僕はまあ結構これリンゴ酸使うんですけど、まあ、だからこそ酸熱トリートメントみたいなムササビトリートメントは、前処理って感じです。感覚的にはパーマの前処理だったりとか、まあ、パーマ液混ぜたりとか体に混ぜたりとかします。で、アフター処理はやっぱ酸なので、こっちのムササビジェル使うんですけど、まあ、使い方としては、まあ、プレーンリンスみたいな感じ使ってもいいですし、これもサラサラしっとり系なんですけど、プラスあのコシが出るんですね、やっぱり。なんで例えばカレー毛だったりとか、そういう髪にも合いますし、ちょっと若い子でパリッとさせたいとか、そういう、こう場合に結構あの使うと、あとツヤ感もすごく出るんで、結構ムササビジェル最近僕は使ってます。はい、これで時間を置きましたので、この状態で、サラルじゃない、ホリスティックカールドライヤーか、くるくるドライヤーみたいなやつを使って、結構やってるの皆さん見てると思うんですけど、早いんで、そうしてます。あとはダイソン。このニット使いが最近お気に入りです。早速やっていきます。からスイングを大きくして空冷していくか、もしくはこうやってやっていくかですね。空冷する理由としてはダメージの、まあ、冷やすってことですね。なんか酸熱もあんまり、僕はあんまりもう酸熱自体、なんかその美容師さんもそれを信じちゃう。コームをね、振ってる感じです。ですか。アイロンはそのままコームを振る感じ。はい、でこちらムササビの、バームオイルをちょっとつけていきたいと思います。で、まあハンドクリームにもなるので、あのこれから季節的にね、あの寒い時とか手にもちょっとつけたりとかします。乾燥してるので。あと前髪は最後に毛先だけをちょっとつけたりするといい質感ができるんで、前髪は最後本当に根元つけないで前髪だけやればなんかバラバラになるんで結構いい感じになります。こういう感じになるかな、置いといてもらえれば。結構入ってるのかね、うん、前の時より入りました、うん、そう結構入ります。まあ、特にね、まあ、今日ストレートにしてるんで、そんなに特にそんなあやはつけず、この状態で終了っていうような感じになります。はい、どうぞ。触った感じどうですかね、結構、うん、なんかあれもアイロンかけたからじゃストレートにはなるんだけども、うん、質感がちょっとしっとりサラサラみたいな感じのね、うん、ちょっと重さがあるっていうか、髪の毛柔らかく、そう やばくなったでしょ、うん、これアイロンかけただけだとなんないんですよね、うん、髪が変わった感じがあるんですよ、うん、そうなんで結構それは触っていただければ、お客さん分かってもらえるかなと思うんで、まあ、アイロンかければねサラサラになるんですけど、質感自体は触っていただくとすぐ良さが分かると思います、うん。